早稲田大学教育学部2023年の英語の公表いきたいと思います。むずいっていうのが日本人の感覚としてないと思うんですよね。エクゾナレートね、さっき私見てたんですよ。さあ、で始まりましたむちゃチャンネル。さあやっていきましょう。早稲田大学教育学部2023年の英語の公表いきたいと思います。むずいむずいよ。もうもはや楽勝な教育学部は消えてしまいましたね。はい、まあ去年もだいぶ難しくなったって言ったんですが、今年もむずいね。大門が減ったんで、おだいぶ少なくなったじゃん、大門3つやんって思ったんですけど、いや大変じゃあレベル高い、非常に。大門2が長いもんね。しかもね、だいぶ長かった3ページあって、長文の長さがね。またダーウィンだったけど。で、大門さんがまあ一番簡単だけど、それでも今までの教育と比べれば難しいかな。で、1と2が難しいですね、内容が。はい。1やって、結構むずくなったな。でもまあ去年のレベルではないんじゃないのって思って、でまあその後生配信あったんでやったんですけどね。生配信後にその大門2さんやって、うわこれむずくねって思って、その大門2がやばくねっていう風に思ったんですよね。で相当難しかったと思います。はい、では1個目いきますか。1つ目の長文が、エドワーズ・コーストンの立ってる像があって、それが取り壊されるって、これ大きいニュースになったんですよ。 BBC とかでも結構取り上げられてて、自分自身はこのニュースを見てたんですね。でそのスタチュー像がどかされることに関してこの人が批評してて、どかされるべきだと思ってる人なんですよ、実はこの人ね。そこをちゃんと掴めてないと、逆とかで読んじゃうともう全然わかんないですよ。でこれは、まあ、全然形式違うけども昔の教育でもあるんですよ。逆だと思って読んでいくと全然無理、解けないっていうのはですね、何回か出たことあるパターンなんで、そこをきちんと掴まないと厳しい、かなり。最初の問題が、From the article, it can be inferred that the author thinks the removal of Edward Colston's statue is っていうので、この人は賛成側ですから。だから、not a good idea とか、a problem っていう B と C は消えます。で、A か C なんだけど、A は is a good idea because the removal helps people become less anxious about the imperial past。 過去のことを心配しなくなるじゃないですね。この人、過去の良くなかった面にも目を向けなきゃいけないっていう主張の人ですから、だから逆なんで答えは C ですね。 Not a problem because people's view of historyChanges as research progresses. で、考え方とか見方っていうのが変わるんだっていうのは書いてありました。で、次が whitewashed ですね。まあ、この意味がわかんなくても、一個だけ逆向いてるのを選べばいけちゃうんで、erase, remove, wipe out と同じじゃないですか。どかすんだよ。だから brush up ですね。brush up するって日本語言うよね。いい意味になっちゃう。で、次は ABC に入れるものなんだけど、まあ、ややこしいよね。The past may be なんとか、but history is なんとか。っていうので、past っていうのは dead ですね。でも history っていうのは今のものだっつってるから、 history is alive で and it is constructed in the present ですね。現在作られるんだ、そうなるんだけど、バットが来てるから。でもやっぱ C と D で悩む人はいるだろうなって思った。で次が The author introduces underline 3 in order 2って言って、3が Much has been written recently about British imperial nostalgia っていう風に言ってて、これは D ですね。 Was against the conservative tendency to romanticize the past in Britain ですね。ブリテンのいい面ばっかりに目を向けてしまう、そうじゃなくてその支配してた時のダークな部分ですね、そっちにも目を向けなきゃいけないっていうのがこの人の意見ですからね。で次が A4 に入るのは何か、 stands in contrast to the number of critically engaged conversations we have about empire's crime。 で、そういったスタチューを取り壊したり倒したりするときに、その何したっけ、過去の悪かったこととかそういった面も学べるんだみたいなことですよね。なんでこのスタチューが倒れることによって過去の悪い面が学べるっていうのが日本人の感覚としてないと思うんですよね。だからこの人賛成なの反対なの、一体どっちなの、スタチュー残しといた方が過去の悪い点見えるんじゃないのとかって思っちゃダメなんです。で次がメインポイント of paragraph 4 is that the British people should understand the legacy of imperial rule and violence ですね。そう、支配だったりその暴力だったりで残った遺産の部分っていうのをちゃんと理解しなきゃいけない、そう悪い部分も見なさいってやつです。で英語が exonerate ね、さっき私見てたんですよ、デタタンの使ってて、デタタンの使い方を教えてたんですけど、その時に単語を単語帳機能があるから単語帳に入れられるって言って、僕が見せた単語帳機能に載ってたのがエグゾナレイトだった、ちょうど
無実とかを証明するってやつですね。英検1級7回出てるんですよ、この単語。で、まあそんなの意味は分かんなくても、forgive だっていうのは分かります。blame とかの逆だっていうのは分かる。で、次が、あ、これ出題ミスだったやつですね。B の and violent をどかしなさいって言ってるから、もうこれ正解なんだよ。で、D が絶対合ってるなっていうので、まあ自分はすぐ丸して、でも、他読んでて、んって思って、ああ、そういえば B どかすんだったな、これなって思って、どかしたら、あ、horrendous は書いてあったなっていうので分かった。で、paragraph 7が見せているのは B ですね。Historical objects demonstrate how British people try to narrate their own history to show their own strength. 自分たちの強さを見せて、while the colonies were fighting for their independence. Independence については書いてありましたね。で、B とかは逆なわけじゃない。pull them down するのが危険って思ってないから。で、次が underline 6は、reject the opposing viewpoint on to make her argument stronger ですね。なんだっけ、the claim that removing the statue is whitewashing history is a pretense。 それだから口実だって良くないことだと思ってね、倒しちゃうってことはヒストリーをなくしちゃうことだろうっていうのは違うよ。 statues were somehow part of a nuanced conversation about Britain's imperial past ね、imperial past のニュアンスと、まあいろんな見方があるっていうね、conversationっていうのの口実になってる。これも難しいんですよ。ちゃんとこの筆者的には暗く、そのダークな歴史っていうのを認めなさい、奴隷だったりを搾取してきたっていう、そういった悪いことをしてきたっていうことを称えるようなものになっていけないんだ、そういうことなんです。むずいよそれを分かるのは。自分はニュースを見てたからさ、これのあああの話してるって分かったけど、いやー初見でむずいでしょ。次は簡単ですね。 Describe the author's attitudes はこれはもうずっと書いてあったんで、まあ ABC 違う違う違うって切れるの。 Historians are always rewriting history 書いてましたね。 So people do not need to worry about re-evaluating their opinions by drawing on new evidence and ideas。 そうですね、変わっていくものだっていうふうに書いてました。はい、続いてダーウィンですね。ダーウィンの批判よく出るね。今回は顔の表情っていうものがユニバーサルなものではないよ、普遍的なものではないよっていうことね。アンダーライン1が言ってるのは The alleged universal expressions just represent cultural stereotypes。 そうですね、だからみんなどの文化でも同じだ、ね、笑ってるとか怒ってるっていうのは同じだって思われてるものは、実はそれは文化に根付いたものだったよっていうので、はい。 B が What others call universal expressions are instances of cultural stereotypes なんですよ。はい、This が Which of the followingSentences is not an appropriate replacement of underline two. This debate is not just academic. The outcome has serious consequences. アカデミックなものだけじゃないんだよってね。A はそうですね、無関心になっちゃいけないってますね。B は重要じゃないと思ってるかもしれないけど重要だよ。で、次が following serious example of cases in which facial expression not recognized correctly が関係ない。で、D が It is not difficult to think of cases for which the outcome of the debate could be crucial. 結果がクルシャルじゃない場合を考えるのは難しくない。つまりあるんです。って言ってアカデミックなだけじゃなくて、いろんなコートでね、ジャッジが表情で判断しちゃったりした時、大変でしょうとかっていうので出てましたよね。So、which of the following statement is not in line with the content of the article? アーティクルに沿ってないのは D がですね。The argument over universal facial expressions of emotion is solely ですね。Theoretical 理論もだけであるっていうのは言い過ぎですね。で、A はリアルライフで影響するとアカデミックなものだけじゃないよ。もしかしたら仕事ゲットできないとかもあり得る。で、B はコンテンドは主張するって意味だけど、ユニバーサルだと思われているのはカルチャルステレオタイプスであるっていうのは書いてありますね。で、フェイシャルエクレッションズっていうのはその状況によって異なりますね。で、4は簡単です。ダーウィン、サイエンティフィックエラーをしてたのは、いや、これさ、簡単すぎてさ、こんなにいいの、これだけ他の問題むずいのに、こんなに簡単でいいのって悩んだけど。次は not in the line with the content of the article は、skulls、しかめっ面。skulls are more often than not an indication of anger for people in urban cultures。よくっていう、まあ、often than not ですけど、大抵はみたいなやつだけど、これ出ることありますからね。なんか 30% ぐらいじゃなかったっけ、だから矛盾してる。で、次が、コナンドラムですね。はい、再び出てきました。コナンドラムですね。はい、敬語の利口の時にも説明しました。難問。The intuitive and harmful belief in essences ね。まあ、ビリーフっていうのをね、コナンドラム知ってたら楽だったかもしれないですけど、もちろん前の、this コナンドラムなんで、前の段落に書いてあること。このエッセンシャリズムっていうのが、すべてのものがイネイトであると、そう、備わっているものであるっていう、そういう考え方です。で、次が、ブランク5と6に入るのを選ぶんですけど、まあ、これは表現知ってりゃ簡単で、グリップっていうのは、ね、支配だったりとかって意味があるし、掴むことだよね。グリップ of essentialism ですね。あ、さっき言ったやつね。エッセンシャリズムの支配から逃げる。で、fell prey to ですね。fall prey to とか、それの餌食になる。これはまあ、表現を知ってれば簡単。続いて、which of the following sentences about the content of paragraph 5 to 11 is true? D. Darwin wrote about the relation between facial expressions
Expressions and Emotions After His Work on Natural Selection。 そうですね、ナチュラルセレクションの後に出てきたんだよね。で、それがナチュラルセレクションのやつと矛盾してるじゃないかみたいなね、批判が書いてありましたね。で、次並べか、また出たよ、Compelling。 ほら、Compelling ね、説得力のある Compelling Evidence とかってよく使うんで、これ Compelling Evidence マジで分かんないと解けないですからね、この問題ね。むずいよ、この並べ替え。 The Emotional Expressions が主語にあって、その後ろ和か a 入れて作るわけですけど、で、それが Compelling Evidence であると。で、エビデンスは同格の that 取れますから、 that って humans are animals で、 and that で that 説2個目っていう、この and の位置ね、もう重要になってきますね。人間も動物であるっていう証拠、説得力のある証拠だった。で、さらには人間っていうのが進化したっていう証拠だよ。意味も分かってないとだいぶ難しい。 that we've evolved って書いてありますね。で、次は lark の言い換え。 lark は hidden ですね。はい、まあ意味で文脈でやってもいいけども、 lark は総計では知っててもいいと思います。次が reaction being present in the ancestor and the 99 vestige in the descendant。 これ vestige ね、痕跡とかっていうの知らないよね、多分ね。多分むずいよ。で、 useful だったのが expressive、ね、出てくるものになるっていうですね。まあ他の文脈の方に書いてあるんで、まあそっから分かってほしいかなっていう感じだけでむずいと思います。次がこのオーポートさんのやつだよね。 West Understanding of Emotions っていうのを Misdirected ですね、まあ、間違った方向に向かわしちゃった。サイエンスだけじゃなくてローとかメディシンとかもう様々な分野で、そうだから表情がユニバーサルであるっていう考えが広まって間違っちゃってる。困るよね。本当はそういう気持ちじゃないのに別のものだと解釈されちゃったら困りますよね。 Not in line with the content of the article で、 Population thinking was originally proposed by a famous psychologist Floyd Allport ではありません。全然違うでしょ。この人言い出したわけじゃないでしょ。14の段落そんなこと書いてないよね。で、16段落とかのとこに Population thinking は確か出てたよね。で、次14は簡単かな。入れるもの、その感情の表情でね。 Variety not uniformity is the ruleですね、そう、異なるよってことね。ユニフォーミティ一つじゃないよってことね。一致してるなんてことはない。次、 Author agree with the idea that ですね、 Author が賛成するの。 Species have no essences。 そう、このエッセンスっていうのが本質っていうか備わっていること、イネイトな部分であるっていうね。それが分かれば大丈夫。それが分かんないと難しい。消去法でやるしかない、ね、次は The most appropriate title。 タイトルは簡単かな、全体なんで。Darwin was wrong. Your facial expressions do not reveal your emotions。 まあこれはもう端的にまとめてますね。はい、続いて3つ目ですね。このマルチタスクするっていうやつ、これちょっとさ、長いアーティクルの一部しか出してないから題名問題が逆に難しかったんだよね、自分自身は。ん？って思って。明らかにね、これ途中なんだよね。そう、だからマルチタスク、まあ自分もマルチタスクする人間なんでよくわかるし、ついこの間もこれについて話したことがで、その入試問題で出たことがあるので、マルチタスクする人っていうのはね、勉強だったり仕事向かないんですよ。その集中力続かないん で、これはその勉強に良くないっていう話なんだけど、その話の途中の部分だけだからさ、勉強に良くないっていうのが最後の題名になくてさ、はい。で、7が according to Meyer multitasking is a problem when D ですね、 two tasks that use the same brain area are conducted at once。 そう、別々の簡単なことだったりとか、洗濯物畳みながら聞くとかだったらいいけどって言ってたけど、そりゃそうだよね、同じだと無理だよね。まあ普通に考えて英語の番組と日本語の番組同時にテレビ見るとかっていうの無理じゃないですか。昔テレビあったよね、2番組同時に見れるやつね。なくなったね、あれね。 Which of the following best to complete blank one? Blank one は、あ、スクールワークの時にドキュメントしたやつか。その時は A cascade of cascade ですね。たくさんあるわけです。 Of negative outcomes that occur。 良くないこといっぱい、良くないのが出てきているから、マルチタスク、集中力ないですね。 Yours's main point in paragraph 6 is The information one intends to encode cannot be saved properly during multitasking。 そうですね、マルチタスクしてたらちゃんと記憶残んない。で、次が The author mentioned Paul Dirac's brain scans in order to point out the uniqueOf the quality of memory encoded during multitasking。 そうです、マルティタスキングの時はやっぱその記憶の形成の仕方が違うし、その思い出すものも違ってくるってやつね。で、タイトルが、まあ、How good is the brain at multitasking?しかないよね。本当はマルティタスキングが与える悪い影響、勉強へのっていう感じなんだろうけどね。 A. Does multitasking improve students' course grades? いや、インプルーブしないね、悪くなるみたいなのが書かれてたらこれが正解だろうなと思った。ぴったりなタイトルがないと思うんだけどな。まあ無理やり作ってるからだろうけど、という問題でした。いや、難しかったです。はい、非常に疲れた。いや、教育はこのままもう難しい学部として君臨していくんでしょうかね。わかんないです。まあ、これから小学部の問題まだ出てないんで、解いて、果たしてどっちの方が簡単なのか、
判断しようかなと思いますね。いや、長文自体だったら法学部よりむずいよね、だってね。はい、ということでした。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。